はい、どうも哲学徒です。今日もディアブロイモータルやっていこうかなと思います。まあ2023年に入ったということでね、まあ今回はまあこのイモータル配信の、今年の目標とかね、そんなことをお話ししていけたらいいかなと思ってます。そうですねまあ今年はね、まあなんといっても6月6日にね、ディアブロの最新作、ディアブロ4のね、発売を控えてますので、まあそれまでね、まあイモータルと、まあディアブロ3、そしてまあ何かね、なんていうか、大幅な更新要素があれば、ディアブロ2リザレクテッドのね、ラダーの方も、まあ、配信とか、あと、まあ、追加要素のね、まあ、動画攻略とか、やっていけたらいいかなと思ってます。そうですね。あとなんだ。変換の終わり。はい。変換の戦利品ね。はい。これも結構ありがたいよね。はい。ちょっと報酬だけもらっちゃいましょうか。あれかな。まあディアブロイモータルの方はね、まあ1月中旬ぐらいまでは、大きな更新はないみたいなんで、まあそこのところはまあ次回のね、更新また楽しみにしたいなというところではあるんですけど、まあ12月の大幅アップデートでね、まあ、新たな難易度6、ヘル6からヘル8が、まあ、追加されて、まあ、火力の方もね、だいぶ、あんまり無理をしなくても、戦闘レーティングが稼げるようになったので、まあ、今一応、まあ、ヘル7がね、8930なんですけども、もう今ね、現段階でね、もうすでに戦闘レーティングをこなしてて、で、次のね、ヘル8が、まあ、レベル600からで、1100、310というところなんで、まあ、そうですね。まあ、おそらく、今年度、まあ、後半にまたね、新たな難易度、ヘル9、ヘル10あたりが、まあ、追加されてきて、で、またね、新しい大幅アップデートがあるんじゃないかなと思うんですけど、まあ、昨年末ね、追加された、エリアに関してもね、まだ特に、ダンジョンとかね、まあ、イベント要素もまだまだ、実装されるのかなっていう雰囲気に、とどまってるので、まあ、そこら辺でなんかまた面白い要素っていうのが追加されていくと、まあ、楽しいかなという感じですね。なんだかんだでも、今パラゴン、サーバーパラゴンの方が、434ということなんで、今217日今経過してるのかな。なので、まあ、ちょうどもう9ヶ月という感じなので、うん、まあそう考えると結構早いですよね。あ、7ヶ月ん、6、あ、7ヶ月だね。7ヶ月が経過したっていう感じなんで、まあ、ちょうどディアブロ4まで半年という感じなんで、とりあえずね、ディアブロ4の発売までは、イモータルの方はね、なるべく続けたいなとは思っているんですが、まあそこもね、まあゆっくり無理なく続けられる範囲でやっていこうかなと思ってますね。まあ、最近結構ね、デイリーの要素もちょっと増えてきてるので、まあどの程度やり込むかっていうところは多少ね、変化はあると思うんですけど、まあ、時間の許す限りでやっていこうかなという感じですね。まあ、なんとかね、まあ、去年の、年末までの目標として立ててた、まあ、チャレンジリフトの200クリアとね、あと、共鳴値1000超えはね、達成できたので、まあ、共鳴値的にはね、私の課金額とか、まあ、あと、一応ね、星5の宝石も何種類かね、あの後、
ドロップしたので、まあ、ここら辺をどう育てるかっていう部分はあるんですけど、まあ私の課金ペースだと、まあ、そうだね。まあ、共鳴値1500あたりを狙っていくのが、まあ落としどころとしてはいいかなと思いますので、まあ共鳴値1500あたりを、目安に、まあ共鳴値の方を上げていって、まあその状態で、うん。まあチャレンジリフト、そうですね。このペースで行くなら400とかさ、そこら辺が目標になってくるのかもしれないですけど、まあそこら辺を、まあ目標に頑張っていこうかなと思ってます。まあね、まあ今のゲーム性、まあ、良くも悪くも結構、なんていうのかな、難易度以降は結構のっぺりしてるというかさ、まあ、特にヘルが入れ替わることのボーナスって、まあ、装備品の、まあ、質が上がるとか、まあ、そういう部分はあるものの、なんというのかな。かなりこう、まったりした感じなんですよね。なので、何かしらこう、インセンティブですよね。ヘルを上げることの、まあ、メリットみたいなものが、今後のアップデートで追加されてくると、まあそこら辺のまったり感みたいなのもなくなっていくかなというところと、あとまあなんだろうな、携帯ゲーム市場どれだけまあ視野に入れて多分開発が進むかっていうところだと思うんですけど、まあやっぱりイモータルってまあ初の携帯版、ディアブロっていう感じだったんで、まだまだなんていうか調整の方向も定まってないんじゃないかなっていうのがまあ率直な印象としてあるんですけど、まあそこら辺がねどの方向に舵を切るかわからないですけど、なんだろうな、今の感じだとまあ PC 版のハクスラーぐらいのプレイ時間をね、想定したバランス調整になっちゃってるので、なんていうのかな、うん、1日10分1分とか、まあ、30分とかね、そういうレベルでのプレイを、まあ、あまり想定してないなっていう感じがするので、まあ、10分、30分でも意味のある掘りをっていうところは、やっぱりね、未だに感じるところではありますね。なんだろう。ダンジョンがね、1回ごとに、まあ、まあ、鍛冶屋が追加されたのもそうですけど、まあ、毎日、レジェンダリーを落とすね、エリートが出たりとか、あと、3回はね、3回回すと確定で1個セットアイテムが入手できるとかがあるので、まあ、なんていうのかな、時間がないプレイヤーはそれだけやるだけでもさ、結構メリットはあったりするんだけど、まあ、ちょっと重いですよね。スマホゲーって考えた時にはちょっと重いかなと思うんですよね。なので、まあ、より PC を、PC ハクスラよりに調整が進んでいくとやっぱり懸念されるのは、やっぱりディアブロ、まあ、PC ハクスラだったら別にディアブロで良くない、ディアブロ4で良くないっていうさ、ことがまあ、社内的に起きてきちゃうと思うんで、なので、まあ、ディアブロ4とさ、ディアブロイモータルが、まあ、ユーザーを取り合うっていう感じになっちゃっても、あまり、美味しくはないと思うんで、なんかね、携帯側に寄せた調整がね、進んだらいいなっていうのは私的にはあるんだけど、まあ、正直ね、まあ、PC 系のハクスラもかなりね、強化されてるし、まあ、特にディアブロ3なんかもあるからね、まあ、やっぱその中で見ちゃうと、まあ、やっぱり携帯のハクスラだよね、ぐらいに思えちゃうので、なのでね、まあちょっとこう PC ハクスラと対抗するという立場よりはなんか独自の路線、もうちょっとこうライトにも遊べるハクスラとしてさ、なんか生き残っていくっていう方法もあるんじゃないかなと思ってるので、まあそこのとこうまく差別化をね図られるような方針がされていくと、なんか私的にはいいかなと思ってますね。まあ、特にそうですね。まあ、今のクランのシステムとかは、悪くはないんだけど、やっぱり、なんだろうな、現状をはっきり言って、なんていうのかな。冒険者クランとまあ、シャドウとイモータルの対立
軸とか、あとね、シャドウ自体は非常に面白い、要素にはなってるんだけど、冒険者クランとシャドウクランを分ける必要が本当にあるのかなってすごく感じるんですよね。まあ、ぶっちゃけちっちゃなクランだとさ、アケバの印象指輪のさ、提出とか30個とかね、毎回世代交代のためにやるのかなり厳しいんですよね。だから、なんかそこら辺は、まあ、撤廃するなり、まあ、どっちかっていうとちっちゃなクランは、なんていうかと、統合して一つにまとめてくれっていう意思の表れとして捉えるんだったら、まあ、それとしてはいいんだけど、なんだろうな、冒険者クラン果たして必要っていうのは感じますよね。もう自動的にイモータル以外のクランはシャドウクランになるぐらいの、ことをやってくれてもいいかなって正直思ってますね。まあ、あとそうですね。まあ、結構、まあ、このゲーム、まあ、サービス開始当初から、こう、固定チームをとにかく組ませたいと。8人の、メンバーで、まあ、密にこう、ゲームプレイを行って、まあ、特にヘリクアリーと、あとまあ、固定チームの野営地が廃止になった跡地に、作られたシランガー城ですね。あれも防衛戦やるのに結局メンバーを集めなきゃいけないので、なんていうのかな、そこら辺がね、ちょっとね、大変なんですよね。まあ私もなんかずっとさ、まあ固定時間でやるのもちょっと、確約ができないので、なんていうのかな。まあ去年なんかあんまりさ、レイドの方も、できてなかったんだけど、やっぱりちょっと引退者もね増えてきちゃったので、まあちょっとここら辺で一回クランに関してはね、基本的には、まあ初心者大歓迎という感じでやってますので、まあクラン入りたいよっていう方いらっしゃったらね、ぜひ概要欄のローゼンリッターというクラン入っていただければなと思うんですけど、まあ固定チームはちょっと枠が8枠と限られてるので、まあちょっとね、まあ、活動の方向性になかなかちょっと合わせられないっていうか、難しいなっていう場合は少しね、メンバーの調整なんかをしたいなと思ってますね。そう。まあ、で、結局なんか固定チームの要素すごくね、めんどくさいなっていうのが正直ある。まあ、月曜、木曜の、なんていうのか、ヘリクアリの縛りがあるんで、まあ、そこに合わせてインしてもらわなきゃいけないんだけども、まあ、なかなかなんていうのかな。私自身ものんびりプレイヤーなんで、のんびりしたメンバーしかいないので、なんか、まあ、ログインするときもあれば、1ヶ月ログインしないこともあるみたいなさ、人も多いので、まあ、ちょっとそこはね、まあ、なんていうのかな、一時的に、ちょっとこう、場所を空けるんじゃないけどさ、人の入れ替えなんかをやりながら、まあ、対応してきたんですけど、まあ、とにかくね、やりづらいですよね。まあ、サービス始まって2ヶ月ぐらいは、確かに固定チームでさ、4人パーティー行くんで、ダンジョン周回とかね、そんなことやってましたが、もはややってるメンバーって多分私以外だとさ、2人ぐらいしかもういないので、なんだろうな。ちょっと複雑な気持ちはありますね。まあでもまあ、引退しちゃう理由もわからなくはない。まあ結局その難易度が移行してもそんなに変わり映えのしないコンテンツっていうイメージはやっぱり払拭できてないので、まあそこら辺はね、今年のまあ更新にちょっとね期待したいかなと思ってます。まあ私なんだろうな、結構ディアブロまあ2も3も発売日からまあやってたんで、ブリザードのゲームってね、そんなに簡単に面白くならないんですよね。なので、なんだろう。3とかもさ、今はなんか、まあ、多分リザレクテッドから、2なんかだとさ、今だとリザレクテッドからやられる方が多いと思うんで、まあ、ルーンワードとかね、まあ、特定のルーンを、当てはめることで、まあ、ノーマルの白アイテムを強化できるっていう要素とかね、そういうのは最初から遊べるんで、なんていうのかな、超絶レアドロップのユニークアイテムを集めなくても、強いキャラクターが作れるっていうね、環境を楽しめてるところですけど、まあ、その前とかはそういう、まあ、
特に白アイテムって本当に使い道がなくて、ディアブロ2に関してはアイテムフィルターもないんでね、そういうゴミアイテムが常に、捨て置かれてるという状態が発生してたんですけど、まあ、なんだろうな、その後の更新で、まあ、特になんだろうな、拡張パック一つ出したあたりからの更新でうまく、調整していくっていうのが、大体のディアブロシリーズの流れなので、大体、まあ世間的に、あ、このゲームむっちゃ面白いねって言われ始めるのは2年3年経ってからなんで、なので多分おそらくこのゲームもね、まあそれぐらいのスパンで見ないと、まあ、形が見えてこないゲームなのかなと思いますけど、まあゆっくり楽しんでいけたらいいかなと思ってますね。まあ私もなんかお散歩ハクスラの、なんていうの、褒め言葉として言いますけど、お散歩ハクスラとして楽しんでるとよく言ってますけど、まあこのお散歩がより快適になったらいいなぐらいの感じで、まあゆるく長くプレイしていけたらいいかなと思ってますね。で、まあクランで言うと今ねお世話になってる、まあクランの方々、もう結構ね、うちのクランは、なんだろう、サーバーの中で一番多分、人数的にも多い、クランになってきているので、まあそうですね、まあイモータルになってもおかしくないなと、ここ何シーズンか思っているんですけども、まあまだね、残念ながらね、イモータルには、慣れてないので、まあその、なんていうのかな、私はもともとなんか、イモタル目指すとかそういうことを考えてなかったので、まあ、せっかくだったらその、イモタルになるまでね、ちょっとこう、陰ながら、貢献できたらいいかなと思ってますね。まあ、一度ぐらいは、イモタルになってみるのも、悪くない思い出になると思いますので、まあ、それに向けて、まあ、私の火力でできる貢献ができたらいいかなと思ってますね。まあ、あと配信の方なんですけど、最近なんかね、プレイ時間がやっぱりかなりまばらなんで、できてないし、なんだろうな。そもそもうちはやっぱり解説メインのチャンネルなんで、あんまり配信のニーズもね、むちゃくちゃ高いわけじゃないのかなっていう気持ちもあって、最近あんまり配信してないんだけど、まあそこら辺もね、月1回ぐらいはまあ、どっかで時間作ってね、配信してもいいかなとも思ってるので、本当にね、思いつきで始めると思います、配信は。今日やろうかなぐらいの感じでやっていくと思うので。まあでもやっぱちょっと回数はね、まあ去年よりは増やしたいなと思うんですけど、まあどっちかっていうと、4へのつなぎというよりは、ディアブロをイモータルはイモータルで単体としてね、まあ、いろいろとね、多分更新要素も、4が発売してからもね、増えていくと思うので、まあ単体の独立したゲームとしてね、まあ楽しんでいけたらいいかなというふうに思ってます。はい。これで一応、あれですね。エルダーリフトの方終わったんで、ちょっと一応、なんか最近、チャレンジリフトのさ、方を、毎日ね、更新はしてるんだけど、まあそうですね。ちょっと207まで行っちゃうと、時間かかりそうなんで、まあ、ちょっと200あたりを回そうかなと思いますね。そう。まあ、ほんと年末もはね、200いけるかいけないかっていうギリギリな感じだったんだけど、まあ、14日のアップデートでね、一気にヘル6の難易度帯に入って、まあそこで装備更新して、一気に戦闘レーティングがかなり上がったので、まあ200も夢じゃなくなったというところがあるんで、まあ多分今後ね、ヘル、まあヘル8とかに入って、まあの、まあ順調にね、火力が伸びていけば、また300とかね、400っていう、まあ、
階層が見えてくるのかもしれないなと思うんで、まあ、ここら辺も今後どう調整していくかですよね。まあ、ディアブロ3みたいに、ある一定のところで難易度をこうマックスにして、まあ、そこに向けて育てるようなゲーム性にしていくのか、あるいはこう、もう無限にこう、なんていうのかな、難易度追加を繰り返して、拡張していくのかっていうところなんですけど、まあでも難易度あんまり広げすぎても、なんていうのかな、新しく入ってくる人がさ、うわ、なんかすげえレベル上げ必要じゃんみたいな感じになっちゃってもあれなんで、やっぱなんかそのためにも、まあもうちょっとこう、難易度による変化っていうものがね、あってもいいかなっていうところはありますね。まあ今多分ヘル4あたりでおそらくなんですけど、全セット出ちゃいますよね。だから、まあそれ以降って、まあ、アイテムの質が上がる以外のね、強化要素ってあんまりないので、まあそこら辺の難易度設計ですよね。まあ、ただ、携帯ゲームなんで、あんまりね、むちゃくちゃ高難易度、高操作性を求められるようなゲームバランスだとちょっときついなっていうところはあるんで、まあ、サクサク遊べるハクスラみたいな感じになってもいいのかなとは思ってますけどね。うん。で、まあ、これから始める方向けにちょっと一応お話ししとくと、一応ですね、このゲームをね、経験値バフの方がね、かなり、大幅に緩和されて、今まあパラゴンレベル入ると、まあ最初のうちはね、経験値ボーナス 800%、まあ8倍のスピードで、経験値が、入手できるので、まあ、かなりね序盤のレベル上げしやすくなってるし、まあ今後もちろんこの設計でいくと、まあサーバーパラゴン上がって、みんなが600とかね、700とかになるようになったらまた緩和が入ると思うんですけども、まあそこら辺もどういう設計にするかですよね。まあおそらくまだ開発側もさ、明確にこうしようというあれはないんじゃないかなっていう気もするんだけど、まあ何かしらこう難易度を上げるメリットとか、まああとは堀の爽快感とかそういうものかな、がまあ追加されていくと、まあより良い、まあより楽しいゲームになっていくのかなと思ってますので、まあ、まったりとまあ続けていけたらいいかなと。あんまりね、こう、複雑にしちゃうと、複雑にして操作性が難しくなったりすると、まあ、それはそれでちょっとこのゲームとのニーズとは合わなくなっていっちゃうのかなっていう気もするので、まあ、難しいところではありますけども、ね、うん。まあ、なんだろうな。まあ、気長に3年プランぐらいで待ちたい気持ちはありますが、まあ、ただやっぱり新規のユーザーを、なんていうか、定期的に獲得できない、ゲームってやっぱ衰退してっちゃうので、まあなんていうのかな、今後のアップデートに超期待という感じですね。お、そうですね、今回ねバトルパスのちょっと課金、年末少しねショップがむちゃくちゃ重かったんで、控えてたんですけど、まあ40になったらちょっとね、また強化バトルパスの方を開放して、なんだコスメティックなんかの方もね、入手できたらいいかなと思ってます。はい。そしたら、そうですね。まあ、今年も一年、頑張っていきたいと思いますので、ぜひよろしくお願いします。今回も動画見てくださってありがとうございました。哲学とでした。